15日に発売される週刊プレイボーイ、集英社の巻頭で注目の新進女優、宮下加奈子、22が初の水着グラビアを披露する。現在22歳の宮下は、今年の春には大学卒業となるが、卒論では小津安二郎を研究する文学少女の一面も。今回のグラビアでは、水着を含めた8カットの写真が掲載されている。初めての水着撮影は本当に恥ずかしかったようで、撮影中も自分で自分の体を隠して、初々しく微笑むこともしばしばだったという。整った顔立ちに、細く締まったウエスト、それに相反するような豊かな胸が印象的だ。出演した本郷克行監督の映画、曇天に笑うも、3月21日、水、祝に公開予定で、今後の活躍から目が離せない。また、今週号のシュープレには、ロリ系の顔立ちにアイカップというギャップがたまらない、天城潤、22が一風変わったコスプレ姿を見せている。昨年10月に新宿シュープレ酒場で開催された天城潤生誕祭に集まった熱烈なファンに、次に見たい天城潤グラビアを調査した結果、体操着、サッカーのユニフォーム、部活のマネージャー、さらしを巻いたスケバンの4つが決定。まさにファンのリアルな妄想が実現した形で、ページ末尾には撮影協力ということで、ファンのペンネームも掲載されている。また、昨年は、テレビ東京系、ドラマ、不倫自慢、警視庁ゼロ係から、生活安全課なんでも相談室に出演するなど、女優業が好調の癒し系グラドル、岸明日香、26のグラビアも見逃せない。CD デビューも果たして、マルチタレントぶりに磨きがかかる岸は、今年は DTV のドラマ、不能犯で結婚詐欺師役を演じる。2016年日本レースクイーン大賞&2017年エアレースクイーン大賞受賞で陸と空の2冠を達成した清瀬町263を取り下ろし。